こういった日本国民として恥ずかしいこと限りない。人権の問題も、ウイグルのアジアの同胞たちが命を奪われ、そして言葉を奪われ、文化を奪われ、大量虐殺によってウイグル人の存在そのものも抹消されようとしている、そういう中で、この外務省、あるいは茂木外務大臣は、深刻な懸念を持って見守っていると。深刻な懸念を持って、深刻に懸念している。これどっかで聞いたような、似たような言葉を思い出しました。菅総理大臣が緊張感を持って見守っている。緊張感を持って見守っている。緊張感を持って何もしない。結局何もしない。緊張感が持とうが持たまいが、そんなことは関係ない。何をするのか、何をすべきなのか、このようなことを全く言わない。深刻に懸念している。心配しているなら何をするのか。何もしない理由にはならない。